ぜ。さっきとは打って変わってやるぜ。持ってる本が違いますね。何がさっきまで一生懸命あのサムネイルでもうほんまに石こいてる中さんがおったんやけど、うんうん、もうあれですね、口笛吹いて余裕振ってますね。いやほんで半分吹けてないですね。何ですか今の。なんとなくちょっと聞き取れへんか。何を歌ったらいいんかな。ですよね。この歌あれですよ、ここ最近いうかもう音楽業界もうほんまに音楽ね、何千万とあるんですよね音楽って。え、このもう曲がね、もういろんな名曲から何からいっぱいいっぱい増えてる。これを歌うなんて自分の選ぶんだ。ほんまやな。はい。そうか、シーンときますね。これ本来なら。こうやってアフレコ入れようとしとったんで、うん、多分音を消してもらってると思うんですよね。あ、本来の音あんの。はい、多分なんかジャンジャが音が鳴ってるはずなんです。あ、ほんまや。やっぱ今コロナ禍ちゃんとマイク、あ、別にそんなコロナ関係ないのかな。除菌済みってちゃんと袋をかぶしてある。除菌済みって もう俺がまたもうあれ菌置いていってもらって。あ、帰れ言うんですか。帰れ言うんじゃん。あ、もしもし。あ、はい、わかりました。はい、失礼します。お時間10分前になるんで10分間歌ってくださいって言ってました。10分間歌ってください。俺ら何しに来てみたいな。誰歌おう。マイクテストもしてみてください。わかりました。いいよ。でしょ。いや、歌うって悩むことなんでしょ。悩むわ。だって今からあれですよ、カスタムビルダーさんになろうとしたんですよ。やばいわ。ちょっとみんな、履歴見るわ。はい、これは履歴員は今まで歌われたか誰か。そうそうそう、みんなが歌ったんですよ。にも知らず人が歌ってるんですよね。何の歌か全然わからんわ。10分で歌ってください言ってましたよ。もうマジで。はい、ハネマライダー。何ですかこれ。あ、ポルノグラフィティ。ポルノグラフィティ。歌えるかどうか知らんけど。はい、よろしくお願いします。あこう音ちょっと大きくない。この本いいと思いますよ僕。懐かしい。20年ぐらい前の歌じゃん。はい、どうもお疲れ様です。ポッポロで今日はちょっと待って、何十年かぶりに可能性を探していただきます。ポッポロなんかね、よろしくお願いします。僕も初めてなんかさんと出会って初めてカラオケ来ました。あなたあなた身立ちにもだばいお風呂に見えるすいません、笑ってもダメです。すいません、ハンドルはないけれど曲がるボリもない、ブレーキがきしむなら止まるのを諦めて、バイクと呼べなけれ名前はどうでもいい、心は苦を探る声を聞いた、タネマルのようになんぼだけどめっちゃ動かせ、ただ必死にしがみついてたら君が目の前に現れた。 Hey, you このビッグバシーに乗っていけよ。いいね、いいねだよ。いいねが今100個くらいつきましたよ。かわいい。どうだよこれ、僕知らんけど熱い。いや熱いっすね。港に着け見つめた、後ろに寄り添う人、海が見たいと言われたから、ハンドル切って大切なものを乗せて走りたいなら、生まれ
てたのか限定だい磯水から巻き込まれて明日の忘れ物は今日にあるこれ仕事以上に使ってるんですか。もとんでもない声が出てますね。もう割れちゃうの。もう割れて終盤に向かってます。僕たちは自分の時間を動かす歯車を持っていて、それは一人でいるなら勝手な速度で回る。他の誰かと例えば君と触れ合った瞬間に歯車が噛み合って、時間を刻む。僕が待てが出た風はいつも晴れ間のようにだもんだけど、ここに止まることを許しはしゃい。めっちゃ汗かきますね。 Hey you! ただ後ろでしがみついていた君が飛ばせるドアを掘るのなら Hey you! 途中じゃ下ろしてやらないぜ。あ、この棒見ながら打ったんだけど全然赤かった。いい音でした。あ、じゃあいい音。今年の春はどこに行こうが、今年の夏はどこに行こうが、春のジェネラルグリーンのレロ、あなたといたい、あなたといたい。うわー、これはいい。春夏秋冬。春夏秋冬、知ってました、そんな。春夏秋冬だったのか。いや、ねえ、なんで知ってるんですか。アカペラで歌ったのか。多分な、俺上手いと思うね。昼くらいの昼くらいの春夏秋冬歌詞で出るから。なるほど、あれじゃん。あ、電話なってんじゃん。じゃあ、あ、昼くらいも入れたらいいじゃん。出てくる、なんか点数出てますよ。なんてやか、むかつくわ。全然あかんやん。あ、総合得点76点。めっちゃいいやん。拳から聞いてますね、5回。やった。じゃあほんなら昼くらいも最後歌ったのか。はい、しゃくってますね。昼くらいしゃくり、しゃくりってサクってしまったわ、いうことじゃない、5回。拳も5回、ポール、ビブラート、ヒュークライム、春夏秋冬、最後歌ったのか。お願いします。じゃあ行きます。あ、ヒュークライム、これちょっとゆっくり歌うわ。ちょっとちゃんと、あの、あれでちょっと心を静かにって歌います。よし、ちょっと後ろから撮るよ、前から撮られて恥ずかしい。やでしょ。いやでも、まあ、多分これ俺歌う自信あんねん。一回も歌ったことないけどな。歌詞わからんところは飛ばすな。一回も歌ったことないんです。一回も歌ったことない。そう、なんかぼんやり聞いてるのか。そう。鮮やかな色しき折々の景色、求め二人でワイワイが車電車船もしくは飛行機、計画を出る週末の日曜日、春は春は海の桜の下乾杯、頭上広がる桃色笑いが話、夏は照りつける日の下外でバーベキュー、夜になればどこかで花火が上がってる、秋は紅葉の山に目が止まる、冬にはそれが雪で潮が止まる、全ての季節もわりとずっと痛いよ春夏秋冬。今年の春はどこに行こうか、今年の夏はどこに行こうか、春の桜も夏の海もあなたと見たい、あなたと見たい。今年の秋はどこに行こうか、今年の冬はどこに行こうか、秋のもみじも冬の雪もあなたと見たい。
なぁ飲みたい。うえいよかわかるかな。またたくさんの思い出にも届いて、ふと思い出す窓の外見て、怪我をした傷も数ぶくさすも枯らさ、ピースの一つジグソーパズル、月日たつごとに響きます思い、そばにいてくれ俺の横に、今は二人は近くここに忘れないって分かった。黒ばっかかけたな、手がいっぱい泣かせたな、ごめんな、どれだけの月いたんだ、誰が目離して泣きやがったね、明け方包み込むように教会の鐘が鳴くよ、重ね合える喜び、分かち合える悲しみ、共に誓う心に最後が探しに、新しい景色を見つけに行こう、二人だけの春夏秋冬、今年の春はどこに行こうか、今年の夏はどこに行こうか、春の桜も夏の海もあなたと見たい、あなたと見たい、今年の秋はどこに行こうか、の冬はどこに行こうか、秋のもみじも冬の雪もあなたと見たい、あなたと見たい。この辺全然わからない。いや、照れたらダメですよ。なんでじゃれ合いながら過ごす悲願の済むまで、飽きたらまた探すのさ、行くあって、さあ今日はどこに行こうか、ほらあの他の向こう側まで続いていく青空。ふふふふ、たところも行ったね、いろんなところを知ったね、いつかもし子供、まあ、子供が生まれたらな、教えをこの場所だけは伝えなきゃな、約束交わし誓ったあの夏、夏の終わり、二人と愛を奪った場所、今年の春はどこに行こうか、今年夏はどこに行こうか、春の桜も夏の海もあなたと見たい、あなたと見たい、今年の秋はどこに行こうか、今年の冬はどこに行こうか、秋のもみじも冬の雪もあなたと見たい、あなたと見たい。まだかない。今年の夏はどこに行こうか、春の桜も夏の海もあなたと見たい、あなたと見たい、今年の秋はどこに行こうか、今年の冬はどこに行こうか、秋の紅葉も冬の雪もあなたと見たい、あなたと見たい。これさっきの手引いちゃう？これさっきの手引いちゃう？どういうこと？手引いちゃう？今からいや、もう僕あれですよ、もうあの下手なこと言わないですよ、良かったですよ、よかった。下手なこと言わない、どういうこと。いや、もうなんか、もうなんかああでした、こうでした、もう言葉が熱い、もうカラオケしんどいもん。いや、でも自分だってバラで400体するのかな。マジでねえ、神は400ですね。もうこの手で進みたら帰ろうよ、もうオッケー。熱い、もう下手なこと言わない、なんで男君カラオケ来なかったねえ、どこ行きますか、こやっぱ77点やったわ。いや、でもいい点数ですね。マジ嬉しいやろ、なんか単純に77が嬉しい。あ、前半の運転良かったです。後半まで気になるので、ペース入ってもらって。マジ、分かってません。歌詞が分かったら歌えるんや、俺。分かってます。あの、今回ちょっとあれですね、あの、歌詞も全部はっきり分かってない中、歌っていただいたんで、それでも77点だ、すごいですよね。二度と聞け。二度と同じないですね。はい、今日はおしまい。はい、いや、ちゃんちゃんで、はい、お湯に乗って10分とかもうだいぶ過ぎました。いや、今日はアフレコも入れられへんかったし、これ動画使えんの分からないですよ。でもカラオケって、うん、たまにカラオケ歌ったよ動画上がってるんで。あ、広告入れたからじゃん。あ、そうなんですね。うん、もうそのまま普通に歌ったら、今日歌ったしくれるの。え、歌ったら俺歌ったしくれるの、うん、カラオケで。あ、そうか。わかりましたよ。いいですよ。これ出ませんでいいの？あ、はい、そのまま。じゃあ終わります。はい、さよなら。置いてかれようよ、置いてかれようよ。
よし、行きます。